揃って全開。前のようにはいかんぞ。お前が相手か。油断してたぜ。こんなもんかよ。なめんじゃねえ。どうした。絶対遅いぞ。油断してたぞ。これだけのことやってみます。いかん。クソ。見えてるぞ。ということだ。カメハメ。こいつのキレが甘かったか。俺が撃ってやる。これでも食らえ。招待できます。なめんじゃねえぞ。調子に乗り上がって。カメハメ。これから見せるのが本当の力です。信じろ。そうなっても知らんぞ。そら。これ以上好きにさせんぞ。お前はもう終わりだ。完全に切れ込んでしまえ。勝利のファイティングポーズだと誰がやるか。早くな刺激のセブさん。覚悟はいいの？敵がいくら強くても俺はさらにそれを超える。たっぷりと可愛い素晴らしいショーの始まりだ。Select stage. Planet Namek. Select the. It's time to face your opponent.
丈夫ですか？この義勇隊長自ら戦いのお手本を見せている。想像以上だ。今おらなくてなんだ。想像以上だ。ワンクス、おめえやるな。ベジータにも負けてねえぞ。頼みます。こんなもんかよ。
よくもコケにしてくれたな。これだけのことやってみます。このギニュー隊長自ら戦いのお手本を見せる。クソ！なんということだ！なんということだ！覚悟はできたか？クソ！なんということだ！終わりにしてやる。想像以上だ。想像以上だ。フリーザさトランクスさん、一緒に戦